インテル会長のオマー・イシュラック氏が退任し、後任に取締役フランク・イヤー医師が就任することが23日発表された。2009年からインテルの取締役を務めるイヤー氏は、ペーパルホールディングズ、インテルのモービライ、および多数の民間企業の取締役も務めている。イシュラック氏は引き続きインテルの取締役会の独立取締役を務めると同社は付け加えている。